さて行きますか。はいこれ録画されてんのこれ。してんじゃない。赤いのついてないけど。どう初回プレイってことでやっていきますか。初回そっから。そうなんですよね。チャプター。うわ。あ、ホスピスか。そう。数年前にレスリーが治療を受けていた。彼は慣れ親しんだ場所にきっと来るはずだ。こいつ初めて見たけど怪しいんだよね。私の弟が管理しているホスピスだ。受け入れてくれる。質問の答えになっていない。正直に言うとわからん。私は正気を失っていて君は幻覚かもしれない。だが私は患者を守る義務を果たす。その尊厳は失ってないつもりだ。君にも警察官としての義務があるだろう。弟も嫌なやつでなければいいんだなんか家が。はい、おっぱっぴー。なんかある。今日の午後、マイラが殺されかけた。俺たちが追跡中だった犯人に撃たれた。その場に俺がいてよかった。彼女はきっと回復するだろう。血を流している彼女を見ながら俺は考えていた。自分の気持ちも伝えながら彼女を失ったとしたら僕には耐えられない。きっとすげえ中とりあえずセーブ。とりあえずセーブ。カステライオスのお前の大好きなカステライオスのドアップ。何これ気持ち悪い。どこ。何この顔。元カノじゃないの。今登った。今登ったよ。大気悪い。ちょっとなんでこんな、あれこんな色だったっけ。何した急に。はい12700だって。何もしてないのね。しかもここはどこかもよくわかんないし。なんですごいシリアスな雰囲気だけど。あれなんでなんか怖いね。誰こいつ。バレリオって誰これ。ヒメネスだって。お父さんかな。いやー薄気味悪いね。なんだろう。あ、分かった。介護士。はい。なんか嫌な予感するな。叫びそう。なんだろう。トイレットペーパーかな。特に何もない。え？違う、そっちじゃねえ。違う。あ、そうっすか。なんか縛ってる人。違う、そっちじゃねえ。あんかい。違う、そっちじゃねえ。誰？お前か？違う、そっちじゃねえ。違う。こっちかよ。違うんすか。違う、そっちじゃねえ。違う。どうも。入院患者は大勢。誰も退院しない。
うわ開いた。入りまーす。大丈夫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 レスラー？大丈夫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 レスラーだ。大丈夫。急に何？どうも僕です。顔色が悪いようですが、お大事にしてください。なんだよ怖いな。とりあえずセーフ。